わよ。お前みたいな貧乏人はこれでいいだろ。高級寿司屋のカウンターに座る俺の目の前に置かれたのは、アジの頭。散々後回しにされて、やっと出てきたのはそれだった。驚く俺に、大将は当然のように言い放つ。俺の親切だよ。お前みたいなやつが金を払えるわけがないだろ。お前には残飯がお似合いだ。それ食ってさっさと帰れよ。中卒の貧乏人にここは場違いだからな。それとも、もっと残飯を恵んでほしいか？せっかく足を運んだのに、なんてひどい扱いを。だが、その場に言い合わせたある人物の一言に、大将は顔を青ざめさせる。お前ってまさか。そして、俺の正体を知った彼は、人生のどん底に落ちていくことになる。今日、ここに来たのにはある理由があった。仕事終わりの帰り道。今日は早く帰れそうだな。入院中の母さんに差し入れでも買って帰ろう。その前に用事を済ませないと。俺は本田博明。母は昔から病弱で、ここ最近は入院中だ。それでも、女手一つで俺を育ててくれた。母には感謝しているが、正直に言えば、あの頃は辛かった。忘れもしない、小学生の頃だ。同級生はおおむね優しくしてくれたが、裕福な奴らのグループには、よく嫌味を言われた。どうだ？このスニーカー、昨日買ってもらったんだ。同級生がニヤニヤしながらそれを俺に見せびらかす。お前も新しいの買ってもらえよ。そんなボロボロの靴履いてないでさ。あ、そっか。お前の家、貧乏だったもんな。そのグループが俺に嫌味を言うのを、他の同級生は止めようとしなかった。ことが終わると、何事もなかったように平穏が訪れる。強烈な違和感を覚えながらも、俺は納得していた。下手に言い返して、金持ちグループに目をつけられたくないんだろう。その気持ちもわかる。俺が貧乏くじを引き続ければ、それで平和なんだ。だが、ある日を境に俺の扱いがエスカレートする。授業参観だ。将来の夢を書いた作文を順番に読み上げていく。俺の将来の夢は、みんなが健康で仲良く暮らすことです。母が元気になって笑っていれば、俺はそれでよかった。拙い文章を読み上げ、俺は席に座る。その後、俺に嫌味を言ってくるグループのリーダーが作文を読み上げる。俺の実家は高級寿司屋です。後を継いでもっと店を大きくしたいです。芸能人や野球選手がもっと来てくれるぐらい日本一有名なお店にしたいです。彼は峰山翔太。この辺りでは随一の高級店の一人息子だ。授業参観の翌日、彼は俺の母を侮辱した。お前の母ちゃん、なんで寝巻きみたいな格好で来てるんだよ。あれで恥ずかしくないのか？お前の服も同じのばっかりだし、もうヨレヨレじゃんか。しょうがないだろ。服なんて着れれば何でもいいじゃん。服も買えないような貧乏人が学校に来んなよ。学校に来ることすら彼は嫌なようだった。
ある日帰ろうと下駄箱を開けると、俺の靴に泥が詰まっていた。なんだこれ。隠れていたそのグループが飛び出してきて、俺を囲んで囃し立てた。なんだよそれ、きったね。新しいの買えよ。買えるわけがない。俺は校庭の水道で靴を洗い、それを履く。だが、どうにも気持ち悪い。俺は諦めて靴を片手に引っ提げ、その日は裸足で帰った。母には相談できなかった。大変そうなのは目に見えて分かっていたからだ。俺の家にも金があったらな。いつしか俺は金を稼げる仕事をしたいと思うようになった。高校へは一応入学してみたが、それで何か事態が好転するわけではなかった。中学の頃から部活もせずにまっすぐ帰っていた俺は、高校ではより疎外感を感じるようになっていた。どうせ大学なんて行けないし、高校に通っても意味ないよな。その思いは日に日に大きくなり、俺は高校を中退することにした。が、中退するにはそれなりの理由が必要だった。母も先生も納得するような前向きな理由。貧乏だから中退すると言ってしまえば、母は責任を感じるだろう。何かそれらしい理由。俺は求人誌をパラパラとめくる。テレビ局での仕事があった。内容は何かの補助らしい。学歴は不問と書いてある。これだと思った。誰も傷つけずに高校を辞められる仕事。どうしてもテレビ関係の仕事に就きたい。これなら母も納得するだろう。母は高校中退を少し嫌がったが、俺は何とか説得した。テレビ関係の求人なんてめったに見つかるものじゃない。千載一遇のチャンスなんだ。そう言って押し切った。生まれて初めての面接はかなり緊張した。君、体力に自信は？あります。はったりだったが、俺は元気よく即答した。結果は採用だった。よかった。これで学校を辞めて金を稼げる。俺はウキウキしながら初出勤したが、それから大変な日々の始まり。仕事内容は機材の運搬や使いっ走りだ。飲み物の詰まった段ボールを運んだり、走って買い物に行かされたり。少し疲れて遅くなっただけでもこっぴどく怒られた。それに、帰っていいと言われるのは大抵深夜。出勤は朝一だった。家に着くと、俺は泥のように眠った。ひろあき、ひろあき。母の声で目が覚める。ああ、やばい、こんな時間だ。俺は飛び起きて身支度をする。ひろあき大丈夫？最近顔がひどいわよ。確かに大変だったが、だが、俺が言い出した手前、やめるわけにはいかない。大丈夫だよ。好きでやってるんだから。別の仕事にしたらどうかしら。もっと楽な仕事があると思うわ。母さんも働くから。母さんは体が弱いんだから、まずは体を治すことだけを考えて。お金のことは心配しなくていいから。俺はハッとした。お金の話はなるべくしないようにしてたのに。ちらっと母を見ると、何とも言えない暗い顔をしている。ごめんね、ひろあき。
母さん、そういう意味じゃないって。ほら、家族だからさ、支え合ったっていいだろ？別に俺は何も気にしてないから。お金も好きに使っていいから。俺は一人前のテレビマンになれればそれでいいから。わかった？母はほどなくして泣いてしまった。ああ、泣かせてしまったか。俺は後ろ髪を引かれながらも仕事をしに家を飛び出し、なんとか遅刻をせずに済んだ。あれからもう20年か。俺が昔のことを思い出していたのは、小学生の頃、俺に嫌がらせをしていた峰山の店の前に立ったからだ。あまりいい思い出じゃないな。少し気が重くなりながらも、俺は寿司屋ののれんをくぐった。らっしゃい。威勢のいい板前の声が響く。2人です。1人は遅れてきます。どうぞこちらへ。俺は板前の指す席に着く。さすがに繁盛しているな。峰山はいないみたいだけど、と、周囲を軽く見渡すと、奥からちょうど峰山が出てきた。お前、本田か？ああ、久しぶり。とりあえず、先に一人前もらっていいかな。あのな、ここは、お前みたいなやつが来るとこじゃないぞ。物乞いもお断りだ。物乞いじゃないよ。ちゃんとお金も払うから。ほんとかよ。飲み物はどうする？今日はお酒は飲めないんだ。お茶を頼むよ。やっぱり貧乏人じゃないか。はっきり言えよ。お金がなくて頼めないって。相変わらずの嫌味だな。あの頃と全く変わってない。心づもりをしておいてよかった。峰山は悪態をつきながらも、寿司屋の大将らしく寿司を握っていた。が、俺のもとへは一貫も来ない。それどころか、お茶もおしぼりも来なかった。忙しいのかな？そう思って注意深く見ると、手が空いてそうな瞬間もある。俺は恐る恐る峰山に聞いてみた。まだかな？その返答は意外だった。まだに決まってるだろ？お前の分は今日の余りで作るからな。営業が終わるまでそこで待ってろよ。どうせ金も払えないんだろ？さばいた後の残りの骨や頭だったらすぐに出してやるけど。え？お前みたいなやつは残飯で十分なんだよ。ほら、これでいいだろ？そう言って峰山は、俺の前の下駄にアジの頭を置いた。君のところは、寿司を注文すると、アジの頭が出てくるのか？そうだよ。客の財布事情に合ったものを提供させてもらってるんでね。貧乏人にはそれで十分だろ？やれやれ。じゃあもういいよ。特上寿司100人分の注文を頼もうと思ったけど、やめたわ。何大見え切ってんだよ。100人分だって？何百万かかると思ってんだよ。だから、もういいって。もう帰ろうと財布からお金を出す準備をしていると、こちらに近づいてくる人影があった。大物俳優さんだ。おい、ほんで、失礼なことするなよ。プライベートでいらしてるんだから、サインなんてミーハーな。峰山の声を遮り、俳優さんが俺に向かって挨拶をしてくれた。本田くんじゃないか。奇遇だね。まさかこんなとこで会えるとは。
いい仕事を回してくれたお礼を言いたかったが、お互い忙しいからな。なかなか会えなくて心苦しかったよ。とんでもないですよ。こちらこそオファーを受けていただいてありがとうございます。きっと盛り上がりますよ。いやー、あれはぜひにでもしたい仕事だね。打ち合わせがてら一緒に食べようじゃないか。俺、こっちに来るよ。大将、いいだろ？感情はこっちでいいから。それは困りますよ。ご馳走させてください。峰山、悪いけど、こっちに感情を回してくれ。峰山は目を見開いておろおろするばかり。随分と混乱しているようだった。それはそうだ。俺がこんな大物俳優と知り合いだなんて、普通は想像できない。テレビ局の AD、その下っ端として随分頑張ってきた。どんな無理難題も全力で答えてきたし、誰よりも熱心に仕事をした。もともと何でもいいと思って始めた仕事だが、俺はいつしかみんなで番組を作る情熱に燃やされていた。良くも悪くも周囲に染まってしまった。そんな熱意も認められ、今ではちょっとは名の知れたプロデューサーだ。ヒット番組も作れて上り調子。忙しくなって母の面倒をなかなか見れないのが気がかりだったが、母はそんな俺を応援してくれている。タレントの優子ちゃんがここのお寿司が美味しいって言ってたから番組の差し入れに予約しようとしてたのに当てが外れたな。俳優さんは自分のグラスとお皿をこっちに持ってきて俺の隣に座った。なんだいこれは。俳優さんが俺の前に置かれたアジの頭を見て首をかしげた。俺みたいな貧乏人はこれで十分だそうで。なんだと？俳優さんの額に青筋が走る。気分が悪い。今までうまい寿司を食わしてくれるからと通っていたが、もうこの店には来れんな。不愉快だよ。せっかく本田さんと食事ができると思って喜んだが、もう二度とこの店には来ないよ。本田さん、また今度おいしい店連れて行きますんで。俺にそう言って俳優さんは5万円ほどをカウンターに置いて出て行った。あっけに取られていると峰山に大声で怒鳴られた。おいおい本田、何を余計なことをして太客の常連さんを離れさせてるんだよ。営業妨害だろ。勘弁してくれよ。そっちがアジの頭なんて出すからだろう。俺は呆れてしまった。お前、テレビ関係の仕事なんだな。100人分って本当か？ああ、でももういいよ。じゃあな。俺がそう言って今度こそ帰ろうとすると、ガシッと腕をつかまれた。本田、頼む、注文してくれ。実は金が入りようなんだ。お前が注文してくれさえすれば、なんとかなりそうなんだよ。まあ、ほら、座って座って。俺の寿司、食べてみてくれよ。無料でいいからさ。そう言って峰山は、自ら寿司を握り始めた。アジの頭は片付けられ、新しい下駄に寿司が乗せられる。あまり気は進まないが、じゃあいただきます。俺は寿司を口に運ぶ。しかし、随分と不快な思いをしたせいだろうか、味がしない気がする。お茶を飲んでから食べてみても、味がしない。やっぱり、食事をおいしいと感じるためには、平穏な心が必要なんだな。せっかくの寿司が台無しだ。ごめん。せっかく握ってもらったけど、やっぱりいいや。
お会計を。100人分の寿司は隣のお店で注文するよ。多少申し訳ない気持ちもあったが、さっきからお金お金と言っている峰山がどうにも不快だった。なんだと？峰山は俺の言葉を聞いて逆上しだした。こっちが下手に出てりゃ調子に乗りやがって。お前みたいな貧乏舌じゃ味なんてわかんないだろうが。他の客みたいにおとなしく俺に金を持ってくればいいんだよ。こうなったら営業妨害で訴えてやるからな。慰謝料を用意して待ってろ。お前、そんなこと言っていいのか？録音してるぞ。俺はポケットからボイスレコーダーを取り出した。なんでそんなものを？仕事上、こうやって急に打ち合わせが入ることもあるから持ち歩いてるんだよ。さっきのやりとり、報道の方に持っていこうか？あっちにも顔が利くからな。ちょっと待てよ。それこそ営業妨害じゃないか。実は前々から噂になってたんだよ。金持ちそうな人には丁寧に接客するけど、そうじゃない人には最低なお店だって。どうやらその噂は本当だったみたいだけど。金持ちを優遇して何が悪いんだよ。金持ちはそれだけ店に金を落としてくれるんだ。貧乏人を何人も相手にするより、金持ち一人を相手にした方がよっぽど効率がいいだろ。そういう人たちがいっぱいいるから、俺は裕福な生活ができてるんだ。お前よりも稼いでるよ。俺の収入なんて知らないだろうに。峰山、さっきからお金お金って。いいだろ？金があれば何でもできるんだよ。で、どうだ？やっぱり寿司をうちで頼む気はないか？呆れた。いやー、もういいよ。お前、身の回りのこときっちりとやれよ。一応同級生からの忠告だ。じゃあな。お会計は5万で足りるか？2貫しか食べてないから足りるとは思うけど。いるかよそんな金。くそ、覚えてろよ。自業自得だろうに。さすがに1円も払わないのは悪いと思って、俺は1万円だけカウンターに置いて店を出た。そして後日、報道の人からある話を聞いた。本田さんがドキュメンタリーの題材にしようとしてた店って、この寿司屋ですよね。脱税で捕まったらしいですよ。そうか。思ってたより早かったな。脱税で捕まったのは峰山だ。度重なる調査の立ち会いから逃げ回り、ついには強制捜査になった。悪質で隠蔽の恐れがあったため、逮捕に至ったそうだ。税金を少なくするために、売り上げを過少に申告。経費も流用し放題。こんな繁盛店なのに、売り上げはスズメの涙ほどらしい。かなり悪質な脱税だ。どうせバレないだろうと、それは数年間も常態化している。ざっと計算しただけでも、恐ろしいぐらいの税金を徴収されるであろうことは想像に難くない。国税局の職員たちが店に立ち入って、あれやこれやと調べる中、峰山は大泣きしたそうだ。やめてくれ、もう少しだけ待ってくれ、金ならちゃんと払いますから。局員たちにそう懇願するも、それで待ってくれるほど彼らの仕事は甘くない。実は俺は峰山の店が国税局に目をつけられているという情報をつかんでいた。
それで報道のドキュメンタリーを作ろうと下見も兼ねて店に潜入していたのだ。寿司屋でボイスレコーダーを回していたのもそのためだ。取材を入れるつもりだったんだけどな。せっかく下見に行ったのに潰れてしまったんじゃもうどうしようもないか。でも本田さんのことだから音声ぐらいは拾ってたんでしょ。それでドキュメンタリーを作ってみたらどうですか。いやもういいんだよ。だって俺は後日峰山と話す機会があった。執行猶予がついて刑務所には入らなくて済んだらしい。峰山の親父さんは寿司屋を引退して息子に譲ってから別で小さな割烹をやってるらしい。そこは親父さんの趣味でやっているような値段も手頃ないいお店だそうだ。峰山は父親に引き取られ、そこで一から修行をし直すそうだ。店を潰して途方に暮れていたバカ息子を何も言わずに引き取って面倒を見る父。峰山は気づいたそうだ。これまで親に愛情を感じたことなんてなかった。朝から晩まで大量の仕込みや丁寧な掃除をしていたお店。自分よりもお店が大事なんだとずっと思っていたそう。手頃な値段で高級寿司が食べられる。そんな噂でお店は繁盛していた。そのやり方に納得いっていなかった峰山は代替わりしてから値段を釣り上げた。これなら家庭も大事にする時間ができる。それに本来の腕に見合った金額をもらって何が悪い。そうしてお客さんは離れていったが、一部の裕福な人たちは残った。腕がいいのは確かなようで、富裕層からは受けていたそうだ。それでも客数が減った分、予想していたほどの売り上げは上がらなかった。そして脱税に手を染める。最初はほんの少しだった。が、重ねていくうちに罪悪感は薄れ、当たり前のように脱税を繰り返した。売り上げが回復してからも、それは癖のように繰り返された。そして、逮捕に至る。親父が大事にしていた店を潰してしまったんだ。どれほど怒られるか。そう思ってたけど、なんて言ったと思う？ここで働け。しばらくは金のことは忘れて、真剣に料理と向き合え。だとさ。呆れたよ。不器用なだけだったんだよ。今はつつましく暮らしてるよ。いつか税金を納め終わったら、またなんとか店を持ちたい。彼の声は落胆していながらも、希望を持っているようだった。あの時はすまなかったよ。考えたんだよ。どうしてお前のことを嫌ってたのか。ただ、嫉妬してただけだ。金がなくても、友達や家族と仲が良さそうでさ。俺にとっては、それが眩しかった。金よりも欲しかったのは、友情とか愛情だった。金があれば手に入る。そう思ってたけど、違ったな。彼も彼で、いろいろと大変だったんだろうな。お金しか信じられないような状況になって、目がくらんでしまったんだ。あいつも、俺以外の同級生とは仲良くしてると思ってたのに、心の中にはずっとそれがあったのか。ドキュメンタリーを撮るなら、彼のこれからの物語を撮りたい。本当に大切なものは何か、それを気づかせてくれるいい番組になりそうだ。俺は改めて彼に取材を申し込みに行こうと思った。お金を稼ぐこと、それ自体は悪いことじゃない。
むしろいいことだ。だが、お金のことばかりを考えて、それで幸せになれるとは思わない。家族や友人とのつながりは、きっとお金じゃ買えない。正しく生きてこそ、信頼し合えるつながりができる。俺にそう教えてくれていたのは、けなげな母の生き様だ。母が退院したら、一緒に彼の働く割烹に行ってみようかな。中卒の君の席はあっちでいいだろう。みんなと学歴も合わないし、年齢も離れている。部長が指し示す先にはトイレの入り口付近に並べられた椅子があった。新入社員の親睦会に参加した俺に高取部長は辛辣だった。確かに俺は中卒で新入社員といっても30代だ。でもだからといってこんなあからさまな態度をしなくてもいいじゃないか。まったくひどい履歴書だったよ。学歴もそうだが転職も多い。どうせここもうすぐに辞めるんだろ。30代半ばも過ぎてこんなバイトだらけの経歴、採用担当の気が知れないよ。お前なんてここにいる価値がない人間だ。トイレの前で惨めったらしく座っとけ。部長のひどい扱いに俺は反論なんてできない。言い争っても空気を悪くしてしまう。俺はおとなしくトイレの近くに並べられた椅子に座る。よしよし、これで全員大卒だな。それじゃあ始めようか。親睦会が始まろうとした時、突然一人の美人が入ってくる。すみません、遅れました。あれ？その女性は俺に気がつくと驚いた。なんでこんなところに座ってるんですか？その後、彼女の発言によって部長の顔はみるみる青ざめていく。そして部長は今の俺以上の辛酸をなめることになるのだった。俺は瀬川信介。大学を出ていい企業に就職する。実家に仕送りもしながら結婚し、家庭も持って平穏な人生を送る。それが母子家庭で貧乏だった俺の目標だった。そんな俺は通信制の高校に通いながら大学の学費を稼ぐために必死になってバイトをした。バイト先の居酒屋はまかないもあって人も優しく居心地が良かった。そこで俺の運命を決定づける出会いを果たす。高卒で新しく入ってきた相葉くんとの出会いだ。年が近いということもあり、俺たちは意気投合した。シフトが一緒の時はいつも以上にバイトは楽しかった。そんなバイト生活を2年ほど続けたある日、相葉くんが俺に話を持ちかける。瀬川くん、俺将来は独立しようと思ってるんだ。独立？すごいじゃないか。自分で飲食店をやりたくてさ。でも一人じゃ不安だ。瀬川くん、よかったら一緒にやらないか？君がいたら心強い。俺は迷った。大学へ行って就職か、相葉くんと独立か。3日3晩迷った挙句、俺は相葉くんの誘いを受けた。それから他にもバイトを掛け持ちしながら倹約し、せっせとお金を貯める日々。やっとの思いで2人合わせて500万円の大金を貯めた。そして念願かなって自分たちで居酒屋を開業した。22歳の春、夢が叶った瞬間だった。お世話になっていた居酒屋には惜しまれたが、オーナーは応援してくれた。以前の店からお客さんを紹介してもらったり、知り合いに来てもらったりと、なんとか初月の営業を黒字にする。相葉くんと祝杯をあげたのはいい思い出だ。それからも経営は順調。お店は3店舗まで増えた。だが、その頃から相葉くんと意見が合わないことが増える。一緒に現場に入っていた時はあうんの呼吸だった2人。それなのに最近は口論ばかりだ。相葉くんは人に甘い。従業員にもお客さんにも。提供までの時間が長ければそれだけ利益の損失につながる。メニュー以外の注文を受ければそれだけ効率は落ちる。バイトや店長を甘やかせばスキルアップも遅い。手を抜かれることだってある。
なぜそれがわからない。自分を犠牲にしてまでも優しく振る舞う彼を俺は理解できなかった。もっと店舗を展開して店を大きくするのが目標だったはずだ。そんなやり方じゃ無理だ。口論になるもお互い納得しないまま月日は流れる。そんな時、相葉くんが倒れてしまった。過労だそうだ。休息も仕事のうちと体調管理を万全にしていた俺とは違い、休みもせずがむしゃらに頑張り続けた結果だ。だから言ったんだ。相葉くんは間違っている。しばらくの間、俺は一人で全店舗を見ることになった。あいつがいない間、俺が店をもっと良くしてやる。そう意気込むも、それは空回りした。不平や不満が職場に流れている空気感。誰も直接は言ってこないが、それはひしひしと肌で感じる。厳しすぎる。現場を分かっていない。そんな声が聞こえてくるようだった。俺のやり方が正しいはずだ。店は慈善事業じゃない。厳しくして当たり前だ。そんなジレンマを抱える中、相葉くんが復帰をした。うまくいかない苛立ちと自分の無力感から、俺は相葉くんに相談をする。だが、いくら話をしても平行線。相葉くんは幾分か俺の言うことを聞いてくれるも、相葉くんの言葉は俺には全く響かなかった。同じ方向を見ながら、全く考え方が違う二人。長年結論が出なかった口論に、俺は自ら終止符を打った。俺、この店を抜けようと思う。相葉くんは驚いて必死に引き止める。それでも、俺は固く心に決めていた。これからは別の道を歩もう。あとは頼む。相葉くんに右手を差し出すと、相葉くんの目から涙が溢れる。ずっと一緒にいたんだ。俺も柄にもなく泣いてしまった。思い出のたくさん詰まった1号店で、涙ながらに相葉くんと握手をし、別れを告げた。俺は第二の人生を歩むことになった。それから俺はいろんな飲食店を渡り歩いた。何度も転職を繰り返し、経験を積み重ねる。自分の店を抜けてから10年ほどの月日が流れた。俺はまた転職をする。今度は大きい会社だ。居酒屋、レストラン、バーなど多種多様な飲食店を展開する会社。研修制度も福利厚生も整っているいい会社だ。同時採用となった新入社員を集めて初回研修が行われる。研修といっても自社のレストランで親睦を深めるための食事会だった。開始時間前に会場に着くともう他の新人は集まっていた。若い顔ぶれの中、中途採用の俺だけが30代半ばのいい年だ。みんなは謙遜して下座の方から席を埋めていた。俺は仕方なく上座に一番近い場所に座る。時間ちょうどになって俺より年下の社員が入ってきた。その社員は上座の方に歩きながらみんなを観察するように目を配る。そして俺と目が合った時、不自然に眉間にシワを寄せた。なんだ？服装もみんなと変わらずスーツだし、髪も清潔にしている。何も問題ないと思うが。ちょっとした疑問をよそに、その社員は挨拶を始めた。部長の高取です。皆さんのことは履歴書で確認してますが、みんなはそれぞれのことをご存じないでしょう。食事会の前に順番に自己紹介をお願いします。では、そちらの方から。そう言われ、おのおのが席から立ち、順番に自己紹介をする。どうやら俺が最後になりそうだ。新卒採用のみんなは学歴やバイト歴、趣味や得意分野を発表していく。若く希望にあふれた表情は心地よかった。そして最後の俺の番。俺は立ち上がって自己紹介を始めた。瀬川慎介です。飲食経験は長く、いろんな店舗を見て回ってきました。得意分野は、おいおい、ちょっと待ちたまえ。高取部長が突然俺を遮った。なんだろうと思い部長に疑問の視線を送る。はしょらずに言いたまえよ。学歴は中卒だろ？それで大丈夫かね？採用担当の気が知れないよ。いろんな店舗を見て回ってきたと言ったが、ものは言いようだな。
要するにどこの会社でもつまはじきにされた厄介者だろ。俺が厄介者？正直ショックだった。確かに疎ましく思われていた頃もあった。それでも初対面でこんなにひどいことを言うなんて。おっしゃることもわかりますが、これから一緒に働く仲間として。仲間？対等のつもりかね。足手まといにならないように頑張りますと言うべきじゃないか。そんな年で新人として現場に入られても正直扱いにくいよ。栄えある若者の邪魔になってしまいかねない。どういうつもりで入社したんだ？ずっと頑張っていこうと思っておりますが。その言葉尻を取って部長はまた俺に嫌味を言う。ずっとだと？転職歴も多いし、とても信憑性がない。それでも口答えだけは一人前にする。私はそういう人間が一番嫌いなんだ。他のみんなは大学も出ている。学歴に開きがあって話も合わんだろう。特に東大卒の私とはね。君とはわざわざ親睦を深める必要はないな。君はあちらに座って待っていなさい。おとなしくしてれば少しは今後のことを考えてやらんでもない。部長が指し示した先にはトイレの横に使わない椅子がいくつか並べられている。この人には何を言っても聞いてくれそうにない。言い争って空気を悪くするのもな。そう思って自分の席から立ち上がり、仕方なくそこに座った。オードブルなどを運ぶスタッフが不思議そうにチラチラとこちらを気にしている。一人だけこんなに離れたところに黙って座ってれば誰だって気になるか。それにしても初対面の相手に対して随分と失礼だ。なんて不愉快な気分だ。新入社員一同も何も言えるわけもなく、粛々と会を始めようとしている。ごめんなさい、遅れました。場違いなほど明るい声。現れたのは綺麗な女性だった。マネージャーの藤森です。よろしくお願いします。スラッとした体型、派手ではないがはっきりとした顔立ちにエクボを作ってにっこりと笑う彼女は誰がどう見ても美人だ。一瞬で空気を塗り替えていく明るい声と表情は心地いい春風のようだ。藤森くん、遅かったね。さあ、こちらへ。部長が自分の隣の席へ手招きする。彼女は自分の席に座ろうとすると、一人で離れたところに座る俺に気がついた。少し呆れたような表情でつかつかと俺の方に歩み寄る。そんなところで何をしてるんですか？お席はこっちですよ。いや、俺はここで。いいからいいから。そう言って俺の腕を引いて先ほど自分が呼ばれた席へ引っ張っていく。藤森くん、その人はあっちでいいよ。私がそう判断したんだ。瀬川くんだったか？彼とは親睦を深める必要なんてない。え？そうは言っても、逆にみんなが緊張しません？社長がじっと見てるだけの会食なんて変じゃないですか？みんなで親睦を深めましょう。社長？社長もいらっしゃるのか？社長は忙しくて来られないそうですよ。なんだ。なら彼はあの席でいいよ。だから、瀬川社長も一緒にお食事しましょうよ。せっかくなんだから。ねえ。そう言って藤森さんは俺に微笑んだ。瀬川社長って？社長？理解が全く追いつかない部長は口を半開きにして混乱している。聞いてないんですか？あれ？私が変なのかな？何か間違いました？首をかしげ合う二人。いや、間違ったのは相葉くんじゃないか？俺のわがままのせいで随分とややこしい話になってしまった。俺はこの会社の共同経営者だ。かつての自分の店に戻るべくして戻ってきただけの話。店を抜けると伝えたあの日、相葉くんと口論を重ね、結局は分かり合えなかった俺たち。このままではダメだと思っていた。相葉くんもそう思っていた。どちらの言い分も正しい。それはお互いによく分かっていた。ただ、
それをうまく形にする力は当時の俺たちにはなかった。俺たちはあまりに若く、経験も少ない。このまま続けても疲弊していくだけ。何か成長するきっかけが必要だ。そう思った俺は意を決して相葉君に伝える。俺、この店を抜けようと思う。今のままじゃダメだってことにはお互いにもう気づいてるだろ。俺が外に出てうまくいく方法を探してくる。何言ってんだよ。これまで二人で頑張ってきたんだ。今だってこうやって話し合ってるじゃないか。俺にできることなら何だってするし、わざわざ出ていかなくても。そうやってまた倒れるのか？いい加減にしろよ。店が大切なのは俺も同じだ。お前がいない間、一人でやってて思ったよ。俺のやり方だとみんなの負担が大きいって。お前もそうだったんだろ？俺が負担をかけてたんだろ？相葉君はうなずいた。悔しそうに拳を握りしめる。俺が足を引っ張ったんだ。瀬川君に追いつけなかった。君みたいに頑張ったが、体が限界だった。やはりそうだったんだ。俺ができるなら、相葉君にもできて当然。そうじゃなかったんだ。俺も悔しさに拳を握りしめる。たまたま俺の方が体力があっただけの話だ。俺はこれまで体力や技術を武器にして頑張ってきた。だが、それをみんなにうまく伝える方法を知らない。何かいい方法があるはずだ。これからもっと会社を大きくしていくのに、俺たちは何も知らなさすぎる。外から学ぶしかない。俺が行ってくる。相葉君、君が残って頑張ってくれ。そんな、瀬川君がいたから頑張ってこれたんだ。相葉君は首を縦に振ろうとしなかった。俺もそうだ。相葉君だから頑張ってこれた。だが、お互いに甘えていても活路はない。だから、それを探してくる。うなだれる相葉君はしばらくの沈黙の後に答えた。絶対に戻ってくると約束してくれるか？ああ、約束する。俺たちの夢はまだ叶ってないからな。そうやって俺は店を抜け、飲食業界を渡り歩くことになった。連絡もずっと取り合っていたし、企業の秘密を漏らさない範囲で他社のやり方を伝えたりもしていた。その甲斐もあって、会社は順調に大きくなっていった。そして、相葉君からそろそろ戻ってきてほしいと打診があった。全国展開を視野に入れて事業拡大を目指すと。久しぶりに戻る俺は会社の空気感も知りたいし、新人研修のプログラムを受けてみたいとわがままを言って受けさせてもらうことになった。新人研修の一番初めに会食を設けるなんて優しい相葉君らしいやり方だなと感心していた。そこでまさかこんな扱いを受けると思っていなかったが、高取部長、この会社は俺と相葉君が始めた会社だ。二人で資金を出し合って地道に大きくしてきた会社だよ。黙っていてすまなかったが、俺も社長なんだよ。そうですよ、高取部長。相葉社長から聞いていなかったんですか？藤森さんの問いかけには俺が答えた。藤森さんこそ俺が社長ということは黙ってるように言われませんでしたか？藤森さんは首をかしげる。瀬川さんが会食に参加するからって聞いてて、あとは新入社員の前で変なことをさせないようにと伺ってますけど、トイレの横になんて座って変だなーって思って。あいつ、それはやはり相葉君の指示が悪いな。後で文句を言っておこう。俺たちの会話を聞いて、やっと俺が社長だと理解した部長は突然頭を下げる。申し訳ありませんでした。こんな空気では親睦を深める新人研修どころではない。俺は藤森さんに後を任せ、高取部長を連れて店の外に出た。部長は顔を真っ青にして借りてきた猫のように震えていた。呆れた俺は部長に問いかける。なぜあんなことをしたんだ？そう言っても部長は泣きそうな顔で謝るばかりで埒が明かない。
相葉くんがどんな気持ちで人を雇っているか知っているか？まあ、知っていればあんなことはしないだろうな。仮に俺が社長じゃなくても、あんなことがあれば、他の新入社員たちがよく思わないのがわからなかったか？部長はただ謝るばかり。謝罪はもういい。相葉くんの甘さもある。だが、俺の目が黒いうちは、あんな真似を許しはしない。降格は覚悟しておいてくれ。打ちひしがれる部長を置いて、俺は相葉くんに会いに行った。瀬川くん、久しぶりだ。ああ、久しぶりだな。俺たちは再会を心から喜んだ。研修はどうだったかと聞く相葉くんに、俺は部長のことを話した。瀬川くん、すまなかった。相葉くんは悔しそうに俺に謝った。俺がいない間、一人で会社を回すのは大変だった。そんな中、高学歴で優秀な人材が入社する。まさか自分たちの会社にこんなに優秀な人が来てくれるとは、そう喜んだ。事実、彼は優秀だった。効率や会社の利益を考えた行動、提案など、彼には大きく助けられたそうだ。瀬川くんにアドバイスをもらっていたが、俺の甘さは消せなかった。根っからの性格なんだろうな。本当にすまない。その点、彼は甘さなど一切なく、効率的に物事を判断する。それを相葉くんは買っていた。昔の俺のような役割を彼が担っていたそうだ。相葉くんやマネージャーのフォローもあり、会社はうまく回っていた。しかし、今回のことは許せない。彼には、俺から直接辞令を渡すよ。相葉くんはそう言って眉間にシワを寄せる。高取部長は1店舗の店長に降格となった。彼が辞めなかったのは相葉くんの人徳だろう。会社は順調に全国展開の準備を進める。そんな中、高取くんの移動先の店舗がうまくいっていないらしい。従業員から不満の声が上がっている。俺はすぐに視察に行き、店舗の状況を把握する。そして彼と面談をした。何しに来られたんですか？疲れた顔で怪げそうに聞く高取くん。実は、君のことが心配なんだ。相葉くんから聞いたよ。昔の俺みたいだと。俺は昔の自分のことを話した。売り上げや効率、自分の実力にとらわれて周囲に無理をさせていたこと。そのせいで相葉くんが倒れたこと。周囲からは嫌われていたこと。一通り話して高取くんに尋ねた。君ほどの学歴の人がなぜうちの会社に？最初は滑り止めでした。就活の一環で受けただけ。入社を決めたのは相葉社長の人柄が良かったからです。当時、相葉くんは自ら面接もしていた。他の会社の面接官とは違い、親身になって一人一人の将来を考えながら話す彼。そんな彼と一緒に仕事をしたい。そう思ったそうだ。ああ、彼はいいやつなんだ。昔からそうだ。だが、甘い。売り上げや効率を二の次に考える。今はだいぶマシになったが、まだ甘い。俺がそう漏らすと、彼もそう思っていたように同意する。全国展開を視野に入れていることは知ってました。だから、あの時の採用は将来の核となる人間を育成するための採用だったはず。会社のことを考えれば、瀬川社長ぐらいの年齢の人を雇うべきじゃなかったはずだ。俺は間違ってましたか？ああ、そう思ってあんなことをしたのか。確かに転職を繰り返す中年の経験者より若く優秀な人材の方が魅力的だろう。俺たちは考え方が似てるよ。特に昔の俺によく似てる。でも、それじゃうまくいかなかったんだ。能力や成果を基準にするのも大切だ。だが、それだけではダメだ。意欲、気持ち、こだわり、優しさ。数字には出てこないそれは大切なものだ。そう話すも、昔の俺のように今の彼には理解できない様子だった。不服そうに頭を抱えている。君が多少の売り上げや効率を落としたところで、
十分に優秀だよ。少しずつでいい。みんなが笑顔で働ける職場を目指してくれ。高取くんは自信のなさそうな顔を俺に向ける。そんな彼を俺は放っておけなかった。俺は彼を励まし続けた。数年後、会社は順調だった。全国展開も少しずつ実行に移っている。本部の人員を強化するにあたり、部長の席をもう一つ設ける。人員選考で真っ先に名前が挙がったのは高取店長だった。ここ最近の店舗の離職率も極端に低く、アルバイトからの社員登用希望者も多い。彼は努力し、俺の期待に応えてくれた。人の気持ちや考え、それは目に見えない。だからついつい目に見えるところだけを見てしまう。どんな行動をとってるのか、どんな結果を出したのか、もちろんそれは大事だ。だが、その根本にあるのはやはりその人の心だ。心が行動を起こし、行動が結果につながる。人の心を尊重し、尊敬できれば、おのずと結果は返ってくる。相葉くんの目指した夢の途中。今は俺も同じ気持ちで彼の隣にいる。瀬川社長。今日から本社に来た高取くんが事務所の入り口で俺に声をかける。高取くんか、久しぶりだな。俺にも分かりました。あの時はありがとうございました。正直現場が楽しくて昇進は断りたかったですが、恩返ししなくてはと思いまして。高取くんは俺に右手を差し出した。ああ、一緒に頑張ろう。俺は握手を返す。みんなが笑顔で働ける会社。相葉くんと同じ夢を追う仲間がここにももう一人できた。キャ、あなた、今、私の服を脱がせて、胸を触ったでしょ？はい？女性が意識を失った場面に遭遇した俺は、懸命に心肺蘇生を試みた。その甲斐あって、なんとか最悪の事態は避けられたのもつかの間。まさか人の命を助けて、こんな疑いをかけられるなんて。俺も見たぞ、この変態野郎。近くにいた連れの男性も、なんと女性側に加勢。二人で一緒になって俺を罵ってきた。この時俺は、絶対に遅刻できない仕事先に向かう最中で、一人の命を救った結果、俺は全てを失うことになるのだが、代わりに思わぬ運命が舞い込んでくることを、この時の俺はまだ知らなかった。俺の名前は渋谷朝日、28歳。とある飲料メーカーで営業の仕事をしている。株式会社倉坂といえば、リーズナブルなのに美味しい缶ビールやチューハイで有名だ。昨今のカロリーゼロブームや映えブームにもうまく乗っかって、順調に業績を伸ばしている。そんな会社で働いているので、初対面の人によく聞かれる質問がある。それは、お酒が好きだから就職したんですかということ。だけど俺は、渋谷、今は急ぎの案件も抱えてないよな。今日こそ飲みに行くぞ。定時なので、帰りの支度をしていると、駆け寄ってきた先輩社員に肩を抱かれる。けれど俺は、申し訳なさそうな顔を作って、顔の前で手を合わせた。すみません。実は今朝から風邪気味で、念のため早く帰ろうかと。またか？お前って虚弱体質だよな。ちゃんと病院に行けよ。本当すみません。また今度お願いします。絶対だぞ。お前と話したいって奴は大勢いるんだからな。はい、お疲れ様でした。しぶしぶ去っていく先輩を見送って、密かに額の冷や汗を拭う。俺には会社の同僚たちにも隠している秘密がある。それは、体質的にアルコール類全般が苦手な下戸だということだ。昔からこれといった特技も特徴もなかった俺。よって就職活動には非常に苦労して、いくつお祈りメールをもらったかわからない。とにかく、早く一つでも内定をもらわないと。そんな焦りで、業界問わず、片っ端から採用面接に応募した結果、どういうわけだか、よりによってお酒が主力商品の会社に内定してしまったのだった。別に、隠していたわけでもないんだけどな。
お酒が主力商品なだけに、社内にはお酒好きな人やアルコールに強い人が多かった。そんな中で、実はほとんど飲めませんとは言い出しづらくて、タイミングを逃すうちに、とうとう6年も経ってしまったのだった。そろそろ体調が悪いも仕事が忙しいも限界だな。別の言い訳を考えるか。ただし、そんな俺でも理解できるほど、うちの商品はみんな美味しい。そして近頃は、ノンアルコール飲料が社会的に大ブーム。この会社でも、ノンアルコールビールを取り扱うことが決まった時、俺はこれだと思った。まさに、お酒が好きなのに飲めない自分にぴったりじゃないかと。おお、渋谷くん。まだ帰っていなかったんだね。よかった。飲みの誘いを断った手前、先輩たちと帰りの時間をずらそうと、作りかけだった資料に手をつけた時だった。恰幅のいい、白髪混じりの髭を生やした中年男性が、ニコニコしながらオフィスに入ってきた。社長、お疲れ様です。彼はこの会社のトップ。倉坂修社長。まだ無名だった会社を20代で引き継ぎ、有名企業に成長させた敏腕経営者。仕事には非常に厳しい反面、俺のような平社員にも気さくに接してくれる。親しみやすく穏やかな性格で、会社中の尊敬を集める人物だ。ずいぶん頑張ってくれているそうじゃないか。どうしても直接顔を見て感謝を伝えたくてね。そんな、わざわざありがとうございます。こんなところが社員たちに慕われる理由なんだろう。かくいう俺も社長のようなビジネスマンに少しでも近づきたくて、日々仕事に精を出している。特に最近は自分から積極的に手を挙げて、ノンアルコールシリーズの営業に走り回る毎日だ。飲めない人間だからこそ、まるでお酒を飲んでいるような気分になれて、とても嬉しかった。その感動をありのまま商談相手に伝える。そんな自分だけの武器を手に入れた結果、現在の俺は、伸び悩んでいた以前と見違えるほど、ぐんぐん成績を伸ばしている最中なのだった。もともと、うちは代々続く酒蔵だったからな。ノンアルコールなんて偽物の酒を売るのは、はっきり言って少し抵抗があったが、君が頑張ってくれているのを見て考えを改めたよ。商品そのものの素晴らしさがあってこそです。もっともっとたくさんの人が手に取ってくれるように、これからも頑張ります。ああ、大いに期待しているよ、渋谷くん。俺の肩に手を置いて、満面の笑みで大きくうなずいてくれる社長。この人のためなら、身を粉にしたって惜しくないと思えてしまう。それが、俺を支えてくれるモチベーションになっていた。そして、ミオ、お前ももう少し彼のように積極的な姿勢を見せてほしいな。自分の背後を振り返って、社長が少し渋い顔になる。ミオと呼びかけられた女性は、社長の後ろで、はいと消えそうなほど小さな返事をした。仕事柄仕方のない部分もあるだろうが、将来的にはお前が会社のすべてを決めることになるかもしれないんだ。今のうちから彼を見習っておきなさい。はい、わかりました、社長。うつむき加減だった顔をさらに下げて、社長にペコリとお辞儀をする女性。彼女は社長秘書を務めている倉坂美代さん。そして名前の通り、社長の娘さんだ。そして俺は、彼女に密かな憧れを抱いている。大活躍のお噂はいつも耳にしております。渋谷さんはとても優秀な方だと。どうも。単なる社交辞令だと分かっていても、嬉しさで胸がいっぱいになる。あれは去年、彼女が有名なお嬢様大学を卒業して、この会社で働き始めてすぐ、その姿を一目見た瞬間、俺はすっかり心を奪われてしまった。きっちりと前髪を切り揃えて、若い女性にしてはスカートの丈が長い、真面目で清楚な雰囲気。緊張しているのか、少し伏せがちな目は、長いまつげが印象的で、社長の隣で際立つ小柄さも、抜けるような肌の白さも、まさに可憐の一言だった。いっそ存在感がないとも言えるくらい、いつも社長の背後にひっそりと立っているのは、会社の後継ぎとしては少し頼りないかもしれない。けれど、そんな控えめなところも、かえって可愛らしいと、その姿を社内で見つけるたび、
俺はどんどん心惹かれていくのだった。仕事の邪魔をして悪かったな。渋谷くん、もう行くよ。いえ。社長の言葉ではっと我に返る。社長の前だというのに、すっかりミオさんに見惚れてしまっていた。社長室に戻るぞ、ミオ。はい、社長。それでは。こちらに小さく頭を下げて、社長の後ろをついていくミオさん。俺は返事をするのも忘れて、その姿を目で追いながら、もっと頑張ろうと心の中で誓った。仕事で成果を出せば、社長は直々に言葉をかけてくれる。そして、その隣にはいつもミオさんがいる。つまり頑張れば頑張るほど、彼女に会えるチャンスが増えるということだ。よし、やるぞ。この日から、俺はますます張り切って仕事に打ち込んだ。先輩には、ますます付き合いが悪くなったとぼやかれたが、一回でも多くミオさんに会いたい。その一心で。すると、数ヶ月後のことだった。思わぬ形で、俺の努力は報われることになる。自分が、あのプロジェクトのメンバーに？ああ、渋谷ならばと社長が推薦してくださったんだぞ。俺を別室に呼び出した部長は、驚くような決定を告げた。なんと、会社が進めようとしている一大プロジェクトに、俺がメンバーとして抜擢されたのだと。しかも社長の一声で。他部署の部長や課長クラスもメンバーに入っている。営業部から参加するのも、私とベテラン数名、そして君。その意味がわかるな。はい。とても期待されている、ということですね。そうだ。重々しく部長がうなずき、俺もごくりと唾を飲み込む。このプロジェクトの目的は、とあるイベントに参加して、会社の新商品を PR すること。とても有名なイベントなだけに、参加できれば宣伝効果は抜群だ。けれど、だからこそ同業他社もこぞって参加したがるので、参加枠の奪い合いになることは間違いない。イベントを主催する企業にうまく売り込み、参加枠をゲットできるか。そこがプロジェクトの肝である。そして、主催企業との交渉が自分たちの役目なんですね。そうだ。責任重大だな。はい。部長はさらっと言うが、そんな言葉じゃ済まないくらいのプレッシャーだ。けれど、ここで活躍すれば、必ずミオさんの耳にも入る。もしかしたら、父親の部下という以上の興味を持ってもらえるかも。任せてください、部長。全力で頑張ります。やる気は十分だな。私も期待しているぞ、渋谷。はい。やがてプロジェクトは正式にスタート。俺たち営業部チームも1ヶ月後に主催企業でプレゼンをすることが決まり、その準備に大忙しの日々が始まった。そしてあっという間に訪れたプレゼン当日、俺はミオさんの意外すぎる一面を目撃することになる。すみません、もうすぐ着きます。その日、俺は電話しながら大慌てで走っていた。一緒にプレゼンをする先輩たちとは、先方の最寄り駅で待ち合わせすることになっていたのだが、なんと、こんな大事な日に電車がトラブルで遅延、余裕を持って家を出たはずが、待ち合わせ時間、ギリギリになってしまったのだ。たった2駅だからって、自分で走った方が早いと思ったのが間違いだったか？これでは、プレゼンの前に体力を使い果たしそうだ。おとなしくタクシーを捕まえなかった自分に後悔しながら、とにかく足を動かす。そんな俺を、さらなるアクシデントが襲った。おい、どうしたんだよ。しっかりしろ。道の先で、若い男性が何やら大声を上げている。金色に近いくらいの茶髪に、遠目でもわかるくらい派手な柄のシャツ。両耳にはいくつものピアス。人を見た目で判断するのは良くないとわかっているが、俺は内心ゲッと声を上げた。見るからに、いきなり因縁をつけてきそうなタイプだ。近づかない方がいい気がする。とはいえ、今更道を変えている余裕はない。俺はスピードを上げて、声をかけられる前に通り過ぎてしまおうとした。ところが、あと1メートルくらいに男性が迫った時、俺の足はピタッと止まった。なぜなら、男性が急にしゃがみ込んで、地面から何かを持ち上げた。その腕の中に、なんと女性の頭が見えたからだ。おい、しっかりしろって。急にどうしたんだよ。大丈夫ですか？女性をゆすって、懸命に呼びかける男性。さすがに俺も素通りできず、慌てて駆け寄った。
どうしたんですか、その方は。わかんねえよ。急にバタッと倒れて。男性の腕の中で、女性は真っ青な顔をして、ぐったりと意識を失っているではないか。一目で大変な事態だと分かった。そしてさらに俺をぎょっとさせたのは、ミオさん？目の前で倒れているのは、自分が思いを寄せている女性だということだった。ミオ、なあ、起きろよ。あまり揺さぶらないで、良くないと聞いたことがあります。内心かなり動揺しながら、ひとまず男性を落ち着かせる。そしてミオさんを地面に寝かせると、俺はとある事実に気づいた。臭い。そう、臭かったのだ。男性もそうだが、ミオさんが特に。顔を近づけなくてもわかるほど、強いアルコールの匂いがプンプンしていた。お酒を飲んだんですか？さっきまで、一緒に飲んでて次の店に行こうとしたら、それって、急性アルコール中毒。明らかに大量のアルコールを摂取した匂いから、それがピンときた。あの真面目でおとなしいミオさんが、意識を失うまでお酒を飲んだとか、いかにも遊んでいそうな男性と二人で飲みに行っていたとか、いつも首まできっちりボタンを閉めているシャツが、今は胸元ギリギリまではだけて、しかも膝上丈の短いスカートを履いているとか、いろいろと衝撃だったが、ひとまずすべて飲み込んで、俺は彼女を助けなければという思いで動き始めた。あなたは救急車を呼んでください。え？早く。わかった。男性に指示を出しながら、横たわるミオさんの口をこじ開ける。急性アルコール中毒の場合、嘔吐物を喉に詰まらせるケースがあるので、まず確認しなければいけない。つい先日、会社で行われた救命講習で習ったばかりだった。吐いてはいない。けど、背筋にぞっと冷たいものが走り、頭が真っ白になる。ミオさんは呼吸をしていない。そして、心臓の音も聞こえなかった。ミオさんダメです。起きてください。パニック状態になりながら、どうにか頭を動かして講習の内容を思い出す。こういう時は、まず心臓マッサージだ。やるしかないと、俺はミオさんの胸の中央で両手を重ねた。痛いと思うけど、すみません。1、2、3、4。一定のリズムを刻みながら、胸骨を力いっぱい圧迫する。お願いです、神様。ミオさんを助けてください。そう懸命に祈りながら、何度もすると。よかった。とくんと、少し弱々しくも、心臓がちゃんと鼓動を刻み始めた。しかし、呼吸はまだ戻らない。こうなったら、彼女を助ける方法は一つだ。何やってんだよ、こんな時に。ミオさんに顔を近づける俺を見て、男性が慌てて戻ってくる。人工呼吸だ。それより救急車は？道が混んでて、時間がかかるって。くそ。じゃあ静かにしていてくれ。彼女の命がかかってるんだ。男性がひるむと同時に、俺も覚悟を決める。ミオさんの顎を持ち上げ、鼻をつまんで、その口を自分の口で塞いだ。お願いです。戻ってきてください。祈りながら、無我夢中で息を吹き込む。何度も苦手なアルコール臭で気が遠くなる自分を、絶対にミオさんを助けるぞと励ましながら。そして、どれくらい時間が経っただろうか。小さなうめき声と同時に、その目がゆっくりと開いた。ミオさんの呼吸が戻ったのだ。そして、至近距離で顔を覗き込んでいた俺は、思い切り後ろに突き飛ばされた。あなた、営業部の？何してるの？ミオさん？尻餅をつく俺を、ブルブルと震える手で指さす。いつもと別人のような口調のミオさん。ついさっきまで心臓も呼吸も止まっていたとは、とても思えない元気さ。ではなく、何か重大な誤解をされている気がする。今、何してたの？私に。はい？服だってこんな、あなたが脱がせたの？いや、それはもともと。そんなはずないでしょ？顔を真っ赤にして睨んでくるミオさんに、俺は慌てて説明した。倒れているミオさんを発見したら、心臓も呼吸も止まっていたこと。だから、自分の知識をフル稼働して、心肺蘇生を試みたこと。しかしミオさんは、全く信じてくれないばかりか。なんと俺を罵ってきた。服を脱がせて胸を触るなんて、
このわいせつ男。俺も見てたぜ。そいつミオの胸を触って、しかもキスしてた。人工呼吸だとか言って。はぁ、なんと、一部始終を見ていた男性までミオさんに加勢。そして、彼は最も許しがたい言葉を放った。どうせミオに触りたくて、わざと大げさに騒いだんだろ。その瞬間、俺はカッと頭に血が昇って、拳を痛いほど握りしめて、男性の横顔に叩きつけていた。大げさなわけがあるか。もしミオさんが目を覚まさなくても、同じことが言えたのか。もし自分が偶然ここに通りかからなかったら、そう考えるだけでゾッとして、こちらの心臓が止まりそうなのに。ことの重大さを理解していない男性に腹が立って仕方なくて、俺は生まれて初めて他人を殴りつけたのだった。ってえな、何すんだよおっさん。気づいた時にはもう遅かった。男性に胸ぐらをつかまれ。今度は俺が殴り返される。しかも2発、3発と連続で。このまま警察に突き出してやる。やめろ。反撃しようと、俺も再び拳を握る。その時だった。大河くん、やめて、私の彼に何するの？ミオさんの鋭い声が響いて、俺は拳をだらりと下ろした。大河くん、私の彼。その二つが頭の中をぐるぐると駆け巡って、この男性はミオさんの彼氏だったのか。そんな結論に至って、一気に体から力が抜けたのだ。行かなきゃ。さっきからスマホが鳴りっぱなしで、見れば待ち合わせの時刻をとっくに過ぎていた。思い人の命の危機に遭遇したショック。その思い人に罵られたショック。そして彼氏がいたショック。様々なショックを振り切るように、俺は殴られてボロボロの顔で、ひたすら残りの道を走り続けた。おい、遅いぞ渋谷。どこで何やってた？つうか、その顔は、マジで何やってたんだよ、お前。というか、酒臭いぞ。待ち合わせ場所の駅に到着すると、先輩たちから口々に問い詰められたが、俺はひたすら、すみませんでしたと頭を下げるしかなかった。結局、アポの時間に大遅刻。しかも顔がボロボロで、かつ、アルコール臭を漂わせた人間がいては、プレゼンがうまくいくはずもなく、先方の表情は始終厳しく、俺の顔を見てはひそひそと囁き合っていた。お宅の社員は、プレゼンの前にお酒を飲んで喧嘩されるんですか？最後はそんな言葉とともに、険悪なムードのまま追い返されることになったのだった。何があったのか、君は堅なに話そうとしないらしいな。その理由は、プレゼンに失敗した翌日、俺は社長室に呼び出され、社長直々に問い詰められた。しかし、ここでも俺は口を閉ざし続けるのだった。私は君に大きな期待を寄せていた。その分、今回の失望は大きかったよ。そんな私の気持ちを汲んでくれるのなら、どうか本当の理由を言ってくれないか？これでも言えないのか？まさか本当にアポを放り出して飲酒していたのか？挙句に酔っ払って誰かと喧嘩していたのか？どうなんだ渋谷。珍しく声を荒げ、社長がデスクを拳でドンと叩く。しかし俺は、大変申し訳ございませんでした。その一言だけを発して、ひたすら頭を下げ続けた。社長が、もういいとため息混じりにつぶやくまで。勇気がないんだな。それなら、このままだと解雇すると言っても。解雇ですか？君の行動によって、今回のプロジェクトは頓挫する寸前だ。このままでは誰かが責任を取らなくてはいけない。それに、個人的な話で言えば、もう私が君の顔を見たくないんだよ。その言葉を体現するように、社長は椅子を立ち上がり、こちらに背を向けた。俺は、社長、一つお伺いしてもよろしいですか？なんだ？ミオさんは、今日は出勤されていないんですか？ミオなら、昨日と今日は有給を取っている。今朝も我が家にいたが、それがどうした？そうですか。あれから体に異常はなかったんだ。よかった。それを確かめられただけで、俺は十分だった。
その後、結局俺たちの会社はイベントの参加枠を獲得できなかった。よってプロジェクトは中止。それまで各部署が重ねてきた準備も台無しになって、俺は責任を取るため、下された解雇通知に従ったのだった。最後まで、真相は誰にも明かすことなく。どうして本当のことを言わなかったの？急に会社を解雇され、貯金も心もとない。早く再就職先を見つけないとなと、自宅アパートで求人情報を眺めていた時だった。彼女が俺の元を訪ねてきたのは、ミオさん、どうしてここに？思いもよらなかった訪問者に、唖然としながら尋ねる俺。会社の帰りらしい彼女は、その質問に答えることなく、玄関でぐいぐいと詰め寄ってきた。どうして言わなかったの？お父さんに全部私を助けたせいだって。え？目の前にいるのは、シャツのボタンをきっちり首まで留めている。社長のそばにいる時のミオさんだ。けれど口調は先日のようで、俺は頭が混乱した。その方がいいかと思って。え？だって社長はミオさんが倒れたことも知らないようだったので、何か知られたらまずい事情でもあるのかと。だから。あなた。何か言おうとするかのように、ミオさんは口をパクパクさせていたが、しばらくすると、急にくるりときびすを返して、驚きの言葉を発しながら、アパートの廊下を駆けていくのだった。明日また来るから。そして翌日の夜、宣言通り、ミオさんは再び俺の自宅を訪れた。本当にごめんなさい。部屋に上がるなり、彼女は勢いよく頭を下げて、そして持っていた紙袋を突き出してきた。これ、せめてものお詫びに。どうも。困惑しつつ、ひとまず俺も受け取る。そして、紙袋の中身を取り出すと、それは一目で高級だとわかるワインの瓶だった。私が一番好きな銘柄なの。すごく美味しいからよかったら。気持ちはありがたいが、正直困ったなという気持ちの方が勝つ。だって俺は、すみません、俺下戸なんです。え？ほとんどお酒は飲めないし、飲むとすぐに具合が悪くなっちゃって。そんな、お酒の会社で働く人って、みんなお酒に強いんじゃないの？その表情は、まさに愕然という感じで、衝撃の事実を知ったかのように、ミオさんは口を開けたまま、わなわなと震え始めて、それが妙におかしくて、俺は思わず吹き出してしまった。なんで笑うの？だって、あまりにも、俺が知っている清楚でおとなしいミオさんとのギャップがありすぎて、ずいぶん久々に俺は腹を抱えて笑った。そしてクビになって以来、久々にすっきりとした気持ちになったのだった。それで、これ何のお詫びなんですか？ここで思い出したように、ミオさんは顔を引き締めた。そして再び、あの時はごめんなさいと、俺に深く頭を下げて、ようやくこの場所に来た理由を明かすのだった。ミオさんの説明によれば、俺が立ち去った後、すぐに救急車が到着したのだが、病院で事の顛末を話すと、医師にものすごく怒られたらしい。心肺蘇生があと少し遅れたら、確実に命を落としていた。命を助けてくれた恩人に向かって、犯罪者呼ばわりとは何事だって、あと、そんな状態になるまで飲んだことも。あんなに怒られたのは生まれて初めてだった。だから、私は本当に危ないところだったんだなって、反省したんだけど。真実を話して、俺の処分撤回を頼めば、社長に秘密がバレてしまう。本当は有給を使って飲みに行くほどお酒好きなのに、それを社長に隠しているミオさんは、どうしても真実を話すことができなかった。そうこうしているうちに、俺は会社を去ってしまって。私と大河くん、あそこにいた男性がしたことを考えたら、黙っていてくれる方が変なくらいだったのに、あなたは結局何も言わないまま首を受け入れて、それも私のために、そんな人がいるって知ったら、ものすごく自分が恥ずかしくなって、だから、それが先ほどの謝罪につながるのだった。ねえ、大丈夫？いつの間にか、ミオさんはじっと俺の顔を覗き込んでいた。そこで俺は思い出す。今目の前には、ずっと憧れだった美女がいるんだと。
ご飯ちゃんと食べてる？もしかしたら私のせいでって、実は心配で。大丈夫です。当然だが、今日はアルコールの匂いがしない。代わりに香水なのか、甘くて華やかな匂いが漂ってきて、まるで酔っ払ったように頭がぼーっとして、心臓が激しくドキドキする。ねえ、今からでも、お父さんに話すわ、本当のこと。え？きっと首を撤回してもらえるはずだから。頭から冷水をかぶったように、いきなり現実に引き戻される。同時に、苦い記憶も蘇ってきた。プロジェクトが中止になった後の同僚たちの冷たい視線。もう顔も見たくないという社長の冷たい声色。もういいです。撤回されたところで、今更戻りづらいので。そう、ごめんなさい。俺の表情が曇ったのを見て、ミオさんもしゅんと肩を落とす。そこで会話は途切れ、気まずい空気が室内に流れる。するとミオさんは、急にスクッと立ち上がった。帰るわ。お邪魔しました。はい。また明日ね、渋谷さん。え？かすかに微笑みながら、小さく手を振って、あっという間にミオさんは玄関から出て行った。俺は唖然として、ただ見送るだけだったのだが、この日をきっかけに、俺と彼女の不思議な交流は始まった。翌日から再就職活動で走り回ることになった俺。夕方ヘトヘトになってアパートに戻ると、彼女はいつも玄関ドアの前にいた。お帰りなさい、渋谷さん。ミオさん、今日は一段とご機嫌だね。珍しいビールが手に入ったから、すごく嬉しくて。先日の失敗から、彼女はしばらく外で飲むのを控えることにしたらしい。けれど、もちろん自分の家では飲めない。だから飲みたくなった時は、俺のところへ来ることにしたらしい。彼女の酒好きは、家族はもちろん友人たちも知らない。知っているのは俺だけだからと。言っておくけど、違うから。私は渋谷さんのことが心配で、様子を見に来てるの。お酒はそのついで。どうだか。はい、渋谷さんも、ちゃんとノンアルコールでしょ？はいはい。乾杯。自分が飲むお酒と一緒に、いつも必ず俺でも飲めるものを買ってきて、どうやらミオさんはやっぱり誰かと一緒に飲むのが好きらしかった。本当は20歳になったら家族みんなで飲みたかったんだけど。ある日、彼女は少し寂しそうな顔でつぶやいた。お母さんは飲めないし、お父さんも嫌みたいで。いや、倉坂社長は確か大のお酒好きだったような。お父さんが嫌なのは私がお酒を飲むこと。他にも男の人と二人きりになったり、こんな喋り方をしたり、そういう社長令嬢らしくないことをしないようにってずっと言われながら育ってきたから。社長が。確かに、俺がずっと会社で見ていたミオさんはいかにも生まれながらの令嬢という雰囲気だった。そんな彼女に一目惚れしたのも、ずっと目で追っていたのも本当だ。けれど、彼女が笑っているところを俺は一度も見たことがなかった。それは彼女が本来の自分を隠して、無理に令嬢らしく振る舞っていたからだったんだ。やっぱり渋谷さんもおしとやかな女性が好き？え？なんて聞いてみただけ。またね。あまりに素早い動きであっという間に帰っていってしまうから、俺はミオさんに伝えそびれてしまった。再就職活動が難航する中、ミオさんのくるくると変わる表情や、飾らない素直な性格に心を救われていること、今ではそんな本来の彼女に惹かれ始めていること。だから次にミオさんが訪れた時、俺はもう来ないでほしいと彼女に伝えた。どうしたの急に。ミオさん、彼氏がいるんだよね。確か大河くんだっけ？すっかり忘れてたよ。彼には犯罪者扱いで罵られたり、殴られたりした遺恨があるが、先に殴ったのは俺だし、それはそれだ。ミオさんと飲み友達以上になりたいと思ってしまったからには、自分から距離を置かなければいけない。ますます彼女を好きになってしまう前に。ところが、そんな俺に、ミオさんはブンブンと手を振ってみせた。大河くん？違う。彼氏なんかじゃないわ。でも、ミオさんが言ったんだよ。私の彼に何するのって。
あれは大河君に言ったの。え？そもそも私が原因だけど、見るからにやりすぎだったから、ああ言えばひるむと思って、もしかして渋谷さんずっと勘違いしてたの？つまり、ミオさんが言っていた彼氏とは俺のことだったのだ。そんな、安心したやら、あの時のショックを返してほしいやらで、がっくり力が抜ける俺。ミオさんはクスクス笑いながら、ごめんねと手を合わせてきた。あれ以来大河君とは会っていないし、そもそも飲み友達だっただけ。きっと向こうも同じだったと思う。だって全然手を出してこなかったもの。そっか。内心ホット&のため息をついた。その時だった。不意にミオさんが寂しそうな微笑みを浮かべた。やっぱり、こんな私じゃダメなのかな。え？お酒が大好きで、おしゃべりで、全然おしとやかじゃないから、女性としての魅力がないから、好きになってもらえなかったのかなって。そんなことは、絶対にないと言ってあげたかった。だって現に、俺が今のミオさんに惹かれているから。なのに言えなかったのは、突然彼女の顔が急接近したからだった。ミオさん？渋谷さんだって。あと少しで、お互いの唇が触れる。そんな距離に近づいたとき、俺は心臓が爆発しそうになりながら、なけなしの気力を振り絞った。ダメだ。渋谷さん。肩を押し戻されて、ミオさんはどんな表情をしていたのか、顔を背けた俺にはわからなかった。こういうことは、好きな相手とじゃなきゃダメだよ。そうよね。すっと立ち上がると、ミオさんは玄関に向かった。そしてドアノブに手をかけると、追いかけてきた俺を振り返った。ごめんなさい。さよなら、渋谷さん。それが最後に聞いた彼女の声になった。この日を境に、ミオさんが俺の元を訪れることはなくなったから。それから、あっという間に1ヶ月が経って、俺は未だに再就職活動をしていた。疲れた。そんな言葉が勝手に口をつくほど、心身ともに追い詰められながら、ミオさん、彼女がそばにいてくれた時は、どれだけ不採用の嵐でも平気だった。あの自由な言動に振り回されながら、自分が想像する以上の元気をもらっていたんだ。大好きなお酒を飲む時の、あの屈託ない笑顔をもう一度見たい。ミオさんに会いたい。そう心から願った時、まるで願いが通じたかのように、とぼとぼと歩道を歩く俺の前方に、黒塗りの高級車が静かに止まった。その車には見覚えがあった。まさかと俺が足を止めたタイミングで、その人はドアを開けて、ああ、渋谷くん。社長？降りてきたのはやはり、倉坂社長だった。立ちすくむ俺の元に、社長はゆっくりと近づいてきて、突然足元に膝をついた。社長？申し訳ない、この通りだ。地面に頭を打ちつける勢いで、俺に土下座する社長。やめてください。どうしたんですか、いきなり。事態が飲み込めず、慌てて頭を上げるように懇願する。そして、ようやく社長が頭を上げると、その目には涙が浮かんでいた。ミオに、娘にすべて聞いた。君が命の恩人だと。すべて、それでは、あの子が本当に好きなものも。後悔をにじませながら、社長は小さくつぶやいた。私は何も知らなかったんだなと。本当にありがとう。渋谷くん。そして本当に申し訳なかった。そして、今更虫のいい話だが、会社に戻ってきてくれないか。ミオの強い希望だ。自分のせいで君が解雇されてしまった。その償いがしたいと。もちろん私も同じ気持ちだ。それからと、社長はミオさんの伝言を俺に伝えた。父に話す勇気が出なくて、こんなに時間がかかってごめんなさい。もしも許してもらえるなら、会社で待っていますと。あんなに強く何かを訴えてくる娘は、今まで見たことがなかった。まるで別人のようで、驚いたよ。それは、わかっている。私のせいだ。あの子に自分の理想を押し付けて、とても息苦しい日々を送らせてしまった。社長令嬢らしかろうと、らしくなかろうと、酒が好きだろうと、ミオはミオなのに、
そう言って、しゅんと肩を落とす仕草はいつかのミオさんそっくりで、やっぱり彼女に会いたくなった。わかりました。渋谷くん。戻ります。あまり飲みすぎないようにミオさんに注意するのを忘れていたので、命の恩人の言葉なら彼女も聞いてくれますよね。もちろん、言ってやってくれ。ぜひ君から。とうとう涙を溢れさせながら、社長は笑顔で何度もうなずいてくれた。そして後日、俺の解雇は正式に撤回された。再び営業部で働けることが決まり、久々に同僚たちの元を訪れると、おかえり渋谷。あの時は悪かったな。待ってたぞお前。水臭いぞ、正義のヒーローめ。よろしくな、改めて。聞けば、社長が社内中に手を回して、真相を広めてくれたらしい。温かい言葉と笑顔に迎えられて、俺は無事に復帰を果たしたのだった。そして、とうとう俺はミオさんと再会することができた。改めて、本当にごめんなさい。社内の廊下でばったり会うなり、深々と頭を下げてくるミオさん。自分のせいで危うく俺の人生を壊すところだった。その償いは、これからも続けさせてほしいと。そんな、もういいよ。ミオさんのおかげでこうして復帰できたことだし。でも、むしろ得をしたくらいだよ。片思いの相手と仲良くなれて何度も二人で飲み会ができて。片思い？こんな場所で言う予定じゃなかったのに。目を丸くするミオさんを見て、俺は慌てて口を押さえた。渋谷さん、好きな人がいるんじゃ。だから私とは。それより、ミオさんはもっと自信を持った方がいいよ。それをずっと伝えたかったんだ。じゃあ、顔を熱くしながら、早足でその場を立ち去る。そんな俺の背中に、ミオさんは声をかけてくるのだった。今日、二人で飲まない？その日の夜、ミオさんは久々にアパートを訪ねてきた。お気に入りのワインとノンアルコールビールを携えて。けれど彼女はいつまでもワインの栓を開けようとしなかった。俺もビールの缶を開けることができず、気まずい時間が流れる。すると、ようやくミオさんは口を開いた。私だったの。そうあるべきって一番決めつけていたのは。社長令嬢らしくないと、お父さんががっかりするから、それを望まれてるからって、猫をかぶるうちによくわからなくなっちゃった。何が？ねえ渋谷さん、自信を持った方がいいってどういう意味？私このままでもいいのかな？みんなに受け入れてもらえると思う？それは、もちろん。俺は大きくはっきりとうなずいてみせた。本当に？俺が好きになったのは、その猫をかぶっていたミオさんだけど、もっと好きになったのは、ミオさんが本当の自分を見せてくれたからなんだ。だから、今のミオさんは以前よりもっと魅力的だ。きっと好きにならない人なんていない。今でさえ、俺がこんなに好きなんだから。そう伝えると、ミオさんはみるみるうちに耳まで真っ赤になった。今の告白？俺が好きな人はミオさんだよ。今は片思いでも、いつか好きになってもらえるように努力して。待って、ストップ。そう叫ぶと、ミオさんは湯気が出そうな顔を両手で覆って、とても小さな声で、私もとつぶやいた。だから、片思いじゃなくて、私も渋谷さんが、朝日さんが好き。ありのままの私を受け入れてくれた朝日さんが好きなの。今度は俺が真っ赤になる番だった。そんな俺を見て、ミオさんはクスッと笑って、こういうことは好きな相手とじゃなきゃダメなんだっけ？そう言って顔を近づけてきた。そうだね。じゃあ、今度は止めないでしょ？うん。そして今度こそ、俺たちは唇を重ねるのだった。その後、以前に増してバリバリ働くようになった俺は、順調に成績を伸ばしていった。そして何度か成績トップを獲得すると、めでたく昇進が決まった。ところが、その役職というのが、渋谷くん、君には私の右腕になってもらいたいんだ。社長、それは、なんと俺は、社長を補佐する特別なポストに大抜擢されてしまったのだ。君ほど信頼できる人物は他にいない。これは社長命令だ。いいな。はい。
社長の期待に応えるべく、俺はますます精力的に仕事をしていく。そんな俺を見て、社長もまだまだ若者には負けていられないと、ますますビジネスの才能を発揮する。その結果、会社はかつてない勢いで業績アップ。やがては、業界でも有数の大企業へと成長していくのだった。ところで、話は俺が復帰した頃に遡る。ある日の仕事終わり、会社を出ると、なんと、あの大河に遭遇した。どうも。あんた、あの時の。向こうも、一目見て俺のことを思い出したようだった。少し気まずい空気が流れた後、先に口を開いたのは大河だった。悪かったな。あの時殴ったりとか。いや、こちらこそ。あんたすごかったな。すごい？ああ。倒れたミオさんを見て、一緒にいた自分はおろおろ慌てるだけだったのに、たまたま居合わせた俺は、的確な処置でミオさんを助けた。後で冷静になってみれば、それがどれだけすごいことか分かって、的外れな因縁をつけた自分を、今思い出してもぶん殴りたいと、大河はポツポツと、独り言のように語るのだった。多分悔しかったんだ。ミオのことが好きなのに何もできなかった自分が。ダッセーだろ？自重するように苦笑して、大河は告白した。初めて会った時から、ミオさんのことが好きだった。けれど、社長令嬢だと知って、貧乏で学歴もない、頭も良くない自分とは釣り合わないと思った。だから、気持ちを伝えることができなかったと。こないだ、あんたとミオが歩いてるの見たよ。悔しいけど、すげえお似合いだった。あんたと笑ってるミオ、めちゃくちゃ綺麗だったよ。幸せにするよ、必ず。俺の言葉に、大河は当たり前だろと不敵に笑って、そのままどこかへと去っていくのだった。きっと、ミオさんの幸せを願いながら。そして、そのミオさんと俺は、今や社内公認の仲だ。これは、社長が俺たちの交際を認め、全面的に応援してくれているのが大きい。たまに同僚たちから冷やかしを受けたりして、気恥ずかしい時もあるが、正直、早いうちに公認されてよかったと思っている。なぜなら、最近のミオさんがあまりにも魅力的すぎるから。もう、何心配してるの？私なら大丈夫。浮気なんてしないから。そう言ってミオさんは笑うが、問題はミオさんではなく、周りの男性社員たちだ。その美貌に加えて、本来の気さくさを発揮するようになった彼女は、社内での評判がうなぎ登りしている。そのうち、本気になってしまう社員も出てくるような気がして、もし二人の仲を秘密にしていたら、俺はミオさんから片時も目が離せなかっただろう。特に飲み会は気をつけて。お酒を飲んだ時のミオさんは、なんていうか、破壊力がすごいから。破壊力？可愛いんだよ、ニコニコ。すごく楽しそうに笑うから。本当は、誰にも見せたくないくらい。もう、朝日さん。呆れたように、大げさにため息をつくと、ミオさんは俺の耳元に顔を寄せて、そっと囁いた。それは、あなたの前でだけ。朝日さんしか知らないから。こんなに幸せなことが他にあるだろうか。これからも、俺だけが知る彼女をたくさん見つけていきたい。その度に、きっと彼女がますます愛おしくなっていく。そして誰よりも幸せにするために、ますます頑張ろうと思えるはずだから。